アメリカの漫画はコミックス、日本の漫画は漫画です。日本語カフェへようこそ。台湾で日本語を教えている日本人のハルです。以前にも日本語がペラペラのアーサーさんをお招きして、アメリカ人にとって日本語の難しいところはどこなのかということについてお話を伺いました。今日もアーサーさんをお招きして、一般のアメリカ人は日本のどんなことを知っているのかということについてお話を伺います。特にもともと日本語だったものが英語の中にも取り入れられて英単語になってしまっているっていう話が興味深いです。では見てみましょう。さっき13歳の時にドラゴンボールを見ていた、はい、漫画を見ていたっていうお話がありましたけれども、はい、アメリカではどの程度その日本のことが知られているのかなっていうことがちょっと興味があるんですけど、まあ、世代によって違うと思うんですね、はい、僕の世代の人だともともとアメリカ人なんですけどドイツ生まれで8歳の時にアメリカに引っ越したんですね、はい、でその時までは英語ペラペラだったんですが、アメリカの文化何も知らなかったですね。これ1999年だったんですね。で実際にアメリカに行って不思議に思ったのは、はい、本当に同い年のみんなが本当にみんながポケモンにハマってたんですよ。ポケモン、そのみんななんかゲームボーイやってるんだけど、なんかみんな同じゲームやってるんだ、これ何のゲームとかすごい気になってたんですね。つまりドイツではポケモンは知られていなかったんですか？それはそのポケモンブームがドイツに行く直前だったんですね、はい、その翌年にすごい大ヒットになったんです。2000年にアメリカが先だったんですか？アメリカが先でした、はい、多分2年で先でした。そうやっぱり、まあ、僕の世代だとポケモン、遊戯王、はい、ドラゴンボールは 誰もが知ってると思うんですけど、ワンピースとかは、はい、やっぱりちょっとアニオタ系に近いですね。かなりオタクの方じゃないと、まあ、知ってる人は知ってるけど、みんなが知ってるわけではない。そう、ポケモンとドラゴンボールほどではないんですけど、はいはい、見たことあるようで見たことないかなっていうぐらいですね、うん、ワンピースは。でその頃はやっぱりアメリカの本屋さんに日本の漫画のエリアは本当に小さかったんですけど、はい、今は多分3、4倍ぐらい大きくなってると思うんですね。結構売れてます。日本のサブカルチャーのことがもっと知られるようになったっていうことですね。まあそうですね、まあ多分若い人はアニメが好きな人が増えてると思います。じゃあアメリカにいて日本語に興味を持つ人っていうのはやっぱりアニメが先に来ていて、その後で日本語っていう人も、まあ、アーサーさんと同じでそういう方も多いんでしょうか？特に欧米人の場合はやっぱりアニメが先ですね。大学で日本語を専攻してて、はい、日本語の授業を受けてたんですけど、はい、やっぱり2年生の日本語2年生の授業の4分の3は、はいはい、なんかアニオタでしたね。そうですか。でちなみにね、漫画といってもいろいろな国の漫画があると思うんですけれども、アメリカでは漫画といえば日本の漫画が多いんですか？それとも、まあ、もちろんまずアメリカの漫画、または他の国の漫画も有名なんですか？まあ多分日本ですね。なんかやっぱりその日本の漫画がそのポップカルチャーの中で影響力が非常に大きいので、まあ基本的に一時的には韓国のマンフワは少しだけバズった時期があったんですけど、今はまあ日本だけかなと思います。そう、実を言うとですね、英語で漫画が英単語になってるんですよ。あ、漫画っていうだけで。いや、漫画、そう、英語の漫画はアメリカの漫画はコミックス、日本の漫画は漫画です。じゃあコミックスって言ったらアメリカの漫画のことで、漫画って言ったら日本語の漫画のことを指しているんですね。いや、同じようにその欧米のアニメはカートゥーンズ、日本のアニメはアニメと言います。分けてるんですね。分けてます、はい。あ、じゃあもう別のジャンルというか、もう日本の漫画が自分の、まあ、地位を築いているっていうことですね、うんうんうん、そうです。なんかアメリカのコミックスと違って、はい、漫画は、はい、まあ、はい、一般の本屋さんにたくさんあるんですね、
そのコミックスはなんか専門のお店じゃないと見つからないんです。あー、コミックスの店に行かないとコミックスはないけど、漫画というものは、つまり日本の漫画は普通の本屋さんに売ってる。へえ、じゃあかなりまあ入手しやすい、 みんなにとって買いやすい。買いやすくなる。あ、そうなんですか。漫画以外のことで何か日本のことで知られていることってどんなことですか？侍。侍、やっぱり侍。まあ一昔前は侍と富士山。まあ富士山より侍が大きいと思うんですね。そう、基本的にやっぱり日本といえば、あの、まあ、アメリカ人の場合は一番思い浮かぶのはアニメか、アニメ、トヨタ、ホンダ、そのビジネスか、車か、いや侍。富士山とか着物でもなく侍さんですね。侍なんですか？日本刀を持ってる侍さん。これは何の影響なんでしょうか？時代劇があるんですか？そう、まあ多分その日本の侍が象徴として、勇気とか義の象徴としてアメリカに来たので、なんかアメリカ あのヨーロッパのナイトよりなんかすごい優れてるようなイメージがあるんですね。着物とか富士山より侍なんですね。まあ一般の場合ですね、一般の人の場合ですね。でもまさか今の日本人がみんな刀を持って歩いてるとは思っていませんよね。いや、そうですね。まあまあ多分みんなのうちに日本刀があると思ってる人は非常に少ないと思うんですね。多分僕の世代だけかもしれないんですけど、はい、忍者っていう単語が、はい、まあ実は動詞になってるんですよ。I got a ninja です。I got a ninja です。で、一般の使い方とかやり方でうまくいかないから、ちょっとコツ、意外なコツを使って成し遂げないといけない。だから蓋を開けられない時に、なんか特別なコツを使って I got a ninja ですと開けないといけない。ああ、面白い。動詞になってるんですね。動詞になってます。でも別に忍者みたいになんかこう武器を使うとかっていうわけではなくって、ちょっとコツを使うっていう意味でそういう動詞があるんですね。多分その忍者はもともとなんかそのすごい動きが上手なんで、そんなイメージだったかもしれない。あ、じゃあ結構、知らないところでこういう、まあ、日本語が英語の中に根付いてるんですね。そうですね。聞いたことがあるのは漫画とか、あとラーメンですね。ラーメン、yeah、ラーメンもですね。はい、あと津波ですよね。津波、yeah。これは有名ですよね。あ、忍者が動詞になってるとは知りませんでした。これは結構多分僕の世代のスラングの一つなんで、なんか僕の親が使ってるわけではないですね。若い人というか、まあアーサーさんぐらいの世代の人がみんな忍者するという動詞を使ってたんですね。すごく面白いお話をたくさん聞かせていただいて本当にありがとうございました。はい、わかりましたか？もともとは日本語だった単語が英語の中に外来語として定着しているというお話がありましたね。私自身がもともと知っていたのは漫画、ラーメン、津波、そして絵文字などでしたが、なんと忍者という言葉が英語の動詞になっているということでしたね。これは私も知りませんでした。もし今回の動画が面白かったなら、いいねをお願いします。ではまた日本語カフェで会いましょう。春でした。我常常看到很多观众跟我说，想了解日语的语气和用词文化，或者说希望学日文课本外的口语用法，还有想了解日剧或动漫中的角色台词。不用担心，因为我和 Yoda 合作开设一堂看日剧学日语，日本人带你掌握语感，实用句型轻松说的日语绘画课程，整理了许多知名日剧动画中的名场面，带你用轻松有趣的方式学日语，一次掌握四大生活情境绘画，让你一开口就像日本人。课程募资期间有6-7折优惠，很多同学都已经加入，跟我说很期待开课，课程也在火热准备中，希望带给大家最好的学习品质。现在加入还可以解锁更多章节，在资讯栏的连结看看吧。